一言で言って、今の杉並区政において何が課題になっているのか、何が問題なのかが今の区議会の中では全くわからないということです。なぜか、もう保守から革新まで市民派と言われるような議員まで全部田中区長に抱き込まれてる。田中区政の新進勢力になってる。だから田中区長が進めている大変な問題があるにもかかわらず、それが区議会の中で問題にされないんです。皆さん、例えば田中区長が今最大の課題として進めようとしている区立施設の再編整備計画、これ大々的な杉並区行政の丸ごと民営化の政策です。丸ごと民営化とは結局、区の行政が区民の生活や労働、そうしたものに全部責任を負わない、そして膨大な資本の利益を確保するために事業を全部丸投げに民営化していくんだ。同時にそこで働かされる労働者は低賃金で最低雇用のいわゆる非正規労働者が杉並区自身によって膨大に作られていくという許しがたい計画。その中でも中心は児童館の全体攻撃です。皆さん、児童館は地域の中にあって、児童館の職員や保護者たち、さらには地域の人たちが子どもたちを見守って、その学びや育ちを見守ってきた地域の拠点といえるような